全国のポケモントレーナーの諸君、元気してるかの。わしの名前はオーキドじゃ。今回は先日からポケットモンスターハートゴールドソウルシルバーのストーリー生放送ですね、初めてポケモンをねもう一度1からいいえ0から始めていこうかなと思っております。その先駆けといたしまして、指を振る対戦じゃな、久々にやっていこうと思うぞ。指を振る対戦はポケモン対戦の基礎をあまり理解してなくても A ボタンだけで試合が成り立つ初心者にもおすすめな神バトル。今回はしっかりと指を振るバトルのな楽しさをみんなに伝えていこうと思うぞ。早速対戦いってみよう、ピッピカチュー。さあマッチングいたしました、ドラゴさん、よろしく頼むぞ。さあ呪いを繰り出してくる。何？出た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 、トゲキッスな。お前今オンライン対戦では使用禁止らしいな。ウキウキして出てきやがって。わしのジラーチな、 HA ぶっぱのジラーチでボコボコにしてやるからな。さあ先制で指を振っていく。殺せ。なあ、睨みつけてガンつけてんじゃねえよお前。そんな可愛い顔してヤンキーぶりやがって、この半グレがな、調子こくなよ。さあお相手は黒い、ちょっと待って、それはちょっとやばいんじゃないの。クロスファイアハリケーンスペシャル。うわー、お前さ初手から飛ばしすぎな。あもうちょっと指を振る楽しめよ。ほんとしょうもないやつじゃの。お前手加減を知らないからな、あオンライン対戦でお前デキン食らってんだからな、ちょっとは加減を知れよ、トゲキッスのコラ。お前しょうもないんじゃの。そしてお相手指を振って送電、しかしうまく決まらないで、この定数ダメがでかいんじゃな。うん、あとはジラーチ、自分の身を守り続ければ相手は勝手に死ぬぞ。このオンライン対戦の悪魔をしっかりと縛いていけ、マルチアタック。ビッピガーチュー。うわー痛い痛い痛い、相手もゴツ目だ。やばいやばい、変な技出せ、不意打ち、うまく決まらないでいく。いいぞいいぞ、いけるいける、ジラチ身を守れ。お前今自己再生しろ、指を振るでな、指を振るで自己再生出したらほぼ勝ち。いけるぞ、妖精の風。あー倒せお前変な技をしろ、睨みつけるとか尻尾を振るとかやれ。お前ウェザーボールやばくないそれ。え死んだ、耐えろジラチ、耐えてお願い、耐える、よーし死ねー。対戦ありがとうございました。ざまみろお前、そのまま一生オンライン対戦に出てくるな、なお前な。ぶちのめしていく。対戦ありがとうございました。さあマッチングいたしました、八神ライト君、よろしく頼むぞ。八神ライトのくせに女なんだな。うセレビーを繰り出して、ピンクセレビー、色違いじゃな。そしてジラチをしっかり出していく。さあどうしよう、初手から炎技ぶっぱしていきたい。お互いに炎が弱点なので炎の打ち合いをしていきたいな。さあセレビー指を振る、相手の方が素早さ高くて、あくびはちょっとえぐいね君。シングルバトルって PP 切れの悪ガキ合戦になりづらいイメージがあるから、あんまり良くないな。相手にアド取られちゃうな、これだとな。アドミニストレーターじゃの、間違えたぞ。いやでもピンクセレビーとか懐かしいわ。金銀世代のわしからしたらもうあちちのあちちよな。リーフブレードは効かないよな。いやでもさすがタイプ1。そして5つ目でダメージを与えていくと、このターンで寝ちゃうから、もうここで殺さない
つえー強強強強いチラージクソ強すぎ。指を振るができなくなると相手は悪あがきしかできなくなると、そして悪あがきをすると相手は、自分にダメージを受けてさらに5つ目でさらにダメージが加速するということで、もうこれはわし勝ちじゃな。はい、出すことができません。悪あがきして、はい、効かない、超ダメージをしさよなら、セレビ。お前は眠ってるポケモンにすら勝てないんですか。お前幻やめたら、さよならはい、急所に当たっても意味ないね、セレビーちゃんね。はい、バイバイ。幻ポケモン引退はい、わしの勝ちです。お疲れ様でした。余裕すぎる。なんじゃなんじゃ、今日ジラジやる気満々。さあ、マッチングいたしました。よろしく頼むぞ。さあ、今回はマルチバトル、ゴッドとヒルメを繰り出していく。色違い怪力じゃな。そしてリョウくん、トゲキッス、わしがジラチと4人対戦モードで指を振るバトルやっていくぞ。で、怪力が実はやばくて、ノーガードっていう特性で一撃必殺技とかほぼ 100% 当ててくるんで、どうしようかなっていう感じやな。それ引かれないことを祈るしかない。逆にこっちが一撃必殺技を出せば相手に必中と。瞑想していく。大丈夫、わしも何の動画上げていいか分かんないときしょっちゅう瞑想してるからな。で、昼目が指を振る。やっぱトゲキッス早いな。竜の息吹、これはわしだけどそんな食らわないじゃろ。よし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 、効果今一つで。いや、でもマルチバトルに関してはPP が尽きて殴り合いが始まる可能性があるので、ワンチャンありで、リフレクターはうざい、死ね。ちょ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 、まあいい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 、まあ、いい。相手が PP 切れになった時にわしが指を振るで指を振るで悠々自適なねプレイができるわけじゃから。さあ、トゲキッス指を振っていけ。スケールノイズ効果がありません。おお、大ダメ与えて防御が下がっていく。さあ、昼目、お前余計なことすんなよな。ミサイル針、わしに撃ってこい。こら、そっちか。まあでもどの道今一つか。いいねいいね、お前の攻撃全然効いてねえからな。出しゃばりやがって、お前オンライン対戦出られないからって出しゃばってんじゃねえぞ。鋼の翼はわしに打て。よーし、あっぶねー。さあ、5つ目でダメージ与えていく。こだわり鉢巻きじゃろ絶対。ナイス、指を振る。殺せ、吠える。意味ねえんだよな、お前それ。吠えるじゃなくて負け犬の遠吠えにならないこと祈っとるからな、ジラチ。さあ、トゲキッス頼む。なんか杖技でしばけ。おお、強い強い強い。その毒毒マジ優秀。これ勝ったな、この試合。割り終わったわ。もう負ける要素ゼロ。吸い取る、チューチューチュー。でもお前は毒毒でダメージ受けていくんじゃの。メガドレイン、たかだか、たかだかよ、その程度。くれてやるよ。全然回復しないだろスズメの涙っていうんですか。泥かけ効果ありません。さあ、毒毒でどんどんダメージ受けていく。このマルチバトルというか指を振る対戦において定数ダメ、毒毒であったりそういう系のね、あのどんどん毎ターンダメージ与える技はもう最強技に認定されてる。まあ一番最強は金縛りだと思うが、トリプルアクセル、浅田真央さんか、羽生結弦さんかな。いいダメ与えていくね。
さあお前は余計なことすんだな、ほんとね。うん。DD こいつ回転すんの？ベイブレードで草痛い。あ、でも5つ目でダメージ与えられる。ナイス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 。お前も変なことすんなよ。トグロを巻く。お前巻くトグロないじゃろ。どこ巻いてんの？足でも巻いて座禅でも組んでんのか？ぶち込め雪なだれ来たー、ピッピガチュー。え、そっち？そっちじゃないだろ。お、相手の方が先制していく。破壊光線どっちに打つ？あーちゅー。あ、じゃあ大丈夫、はい、効きません。これで相手次のターン動けないんで、毒毒でダメージが加算でいくと。怪力、うわ耐えるね。ゴッド倒さないと一撃はさ、いつ飛んでくるか分かんないから怖いんだよな。テクスチャー2。あらららら、らあらららららら、らら鋼タイプになった。そういう効果なのか、テクスチャーって。シンプルビーム、あー、怪力に打ってほしかったな、それだったら。そう、特性単純に変えてくれるんで、できれば怪力に打ったら一撃必殺でまくられる可能性をここで立てたわけじゃから、そういうところじゃぞジラーチ、お前さっきからな、うん、肝心なところでミスるんだよな。まあでもこっちトゲキッス HP ほぼ満タンで残ってるから負けないじゃろ。雷撃いけ、あっちー、うほほほ、はい、毒毒で昼飯死んだでしょ、これで。反動で動けないでゆく。お前やめろよ、ほんとに。エレキネットビリ、痛い。まあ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 、その程度よ。いやー、ゼクロムの専用技ナイスじゃない今の。え、今のゼクロムだよな。ああ、おやすみー、スヤピー。さあこれで状態状態 HP が回復して、昼目が死んでゆく。よーし、耐久プレイ、はい、もう勝ったな、これ負けねえわ、やっちまえトゲジス、殺せ、じゃれつく、倒せるそれ。まだ勝負は終わらないぞと、ここで一撃射殺を出してやるぞと言わんばかりの迫力。あっ、危ない危ない。え、あの地割れわしに向けられてたらわし死んでたよな今な。危ない、残念だったね、ゴッド、残念だったね。そういうところじゃぞ。炎の舞、これ勝ったでしょ。対戦ありがとうございました。ひりつくなあ。危ねえ、わしやられてたらまあ負けないにしてもかなり心にダメージを背負ってたぞ。対戦ありがとうございました。いかがだったでしょうか。ちなみに、この指を振るバトル、ほぼほぼ運ゲーでございます。なので、どんなにピンチでも一撃必殺技で取り返すことができます。生放送中にあった地獄のような試合を一部ご覧ください。どうぞ。よし、対戦お願いします。昼目。なるほどね。わざわざあれにしてきたのか、指を振る答えにしてきたのか、えらいな。やってれやってれ、ドクドク、あちー、これ勝ったべ。これ勝ったっしょ、もうカチカチ。対戦ありがとうございました。ちょっと、
ふざけるなよお前。はい、こんな感じで、指を振る非常にギャンブル性が高くて脳みそがトロトロに溶けてしまいそうな、知りついたバトルを楽しめます。YouTube ライブで、リスナー参加型で指を振る対戦たまにねやっていこうと思いますので、ぜひともチャンネル登録して、生放送も遊びに来ていただけると幸いでございます。ということで皆さん、指を振るで頭の悪いバトルを楽しんでいきましょう。みんなもポケモンゲットじゃぞ。ピッピカチュー。